しくお願いします。子どもたちは早速取材を始めました。野上川に注ぎ込む源流の一つの遊水地に住む道康さんにお話を聞きに行きました。私はここに入ったのが昭和20年で、今から69年前ですね。で12月に入りました。もうものすごい今年も今日多かったけど、ありがとうとも2月まで続くような状態で、こういう開けたところじゃなかったですね。もうここは全部こう山で、でこういう湯を開いてから湯を通って大変ですけど、水のおかげで、病気することなく、この水はいいと思う、いいんですね。やっぱこのモーターで今ちょっと上げる水の質がいいんだろうというふうに専門家は言われています。詰まるものがないってことですね。まあ、錆、あの、質分がないんですよね。うんうん、だって錆ないと。早速、遊水地を調べます。実際に体験ということで裸足になって池の中へ。水の中には小さな魚も泳いでいました。ボケだけで取るな。ボケちゃう。ボケたら何にならんやんか。紙面に欠かせない写真撮影もします。私もつかない。マギョが来たし、マッケン。取材を通じて新たな発見がたくさんあったようです。初めて湧き水、道康さんの湧き水を見て、とても綺麗でびっくりしたし、飲んだら水も美味しかったのですごいなと思いました。水の綺麗なことやとても冷たいことが分かったのでよかったです。続いて取材に伺ったのは別の水源地でヤマメ養殖を行う平さん。ヤマメの池に入っている水もおじちゃんとこの家の水道の水も同じです。湧き水で 年中水温は14度ですね。で、もちろん人間が飲める水で、野谷小学校に行っている水も同じ水が行っているはずです。後で行ってみると分かるけど、もう 谷みたいなとこなんで、養殖場を作る土地がなかったんで、ここが一番近くてちょうど落差もいいかなっていうようなとこだったんで、そこから取りに行きました。ヤマメを美味しくする工夫はね、まあ、水が一番なんだけど、あとは餌、食べ物よね。自然のヤマメは水生昆虫とかミミズとかそういう動物性のものを食べてるんですけど、養殖のヤマメは主に魚粉、魚の粉ねに植物性の小麦粉なんかをちょっと混ぜて作ってるんですけども、その魚粉もいろいろあってですね、油の乗りのいい魚粉とかですね、だからそういう油の乗りのいい上等な餌をやるとヤマメもやっぱ油が乗ってより美味しく。平さんの話を聞いてから養殖場に使う水を取り込んでいるところから見学です。でそっち側にあるあれが家の水道用に1本あるよね。であとこっちの太いやつはみんなヤマメの養殖池に行くやつです。そしてヤマメを養殖している養殖場を見せてもらいました。見学の後にはなんと焼きたてのヤマメを試食させてもらいました。味はどうかな？
美味しいです。美味しい、はい、うまい、ホクホクしてます。順調に取材も終了。ありがとうございました。あのね、こういういい水がね、あるのは野屋の誇りだと思いますので、みんなもね、水を大事にしてね、自慢にしていいと思います、ね、また遊びに来てください。大きい酒で大きいヤマメの、でっかいヤマメがいたのでびっくりしました。いつも見てるところだけど、みんなと見るとなんかまた変わった気持ちで見れたし、説明とかも聞いてよくわかりました。次は原稿作りを始めます。